どうもゴシックヴィンテージの大本と申します。では今回はいつもと違った価格でお届けするんですが、今回ご紹介していくアイテムはこちら、イタリア海軍のデッキシューズになります。もうこのシューズ結構有名なので知ってる方も多いかなと思うんですけれども、僕が皆さんにおすすめのミリタリーのシューズ何がありますかとおすすめするときには、まあ、これを、まあ、さっきの思い浮かべるかなと思います。なので今回これをご紹介していけたらなと思います。はい、ということで今回ご紹介するこのイタリア海軍のデッキシューズなんですが、まあ、まず何がいいのかっていうところをお話ししていって、でその後実際に僕がやっている、まあ、ちょっとカスタムをしてるんですけども、そのカスタムのご紹介っていうのと、あとはこれ最後に全身のスタイリングっていうかは足元どんな感じに馴染んでくれるのかっていうのをいくつか皆様にご紹介できたらなと思います。でまずこのスニーカーがなんでこんなに大本がおすすめするのかと言いますと、まず一つはそのお値段ですね。結構、まあ、ヴィンテージのもので例えばナイキとかアディダスとかって80年代90年代ぐらいのスニーカーでも結構値段が上がっていくんですね。でミリタリーのシューズでもそれこそ今有名なジャーマントレーナーとかって今デッドストックで買ったら多分2万弱ぐらいするんじゃないかなっていう風になってはいるんですけども、このイタリア海軍のデッキシューズなんと1万円以下で買えちゃいますっていう、すごいコスパがいいのにもかかわらず、2つ目のおすすめポイントとしてとっても耐久力があるっていうところなんですね。よくこういうこの手のスニーカーって皆さんなんか似てるもの何思い浮かべますかね。僕はコンバースとかを思い浮かべるんですけども、まあ、僕コンバースも好きなので80年代のコンバースとかをいくつか持ってたりもするんですけども、それと圧倒的に違う点としてソール、結構こう歩くときにソール曲がると思うんですけど、コンバースとかってこのちょうど足が曲がるところですね、こう歩くときに足が曲がるこの辺の部分がここがパックリ割れて剥がれてきちゃうっていうことがすごく多いんですね。であれは、まあ、なんで剥がれちゃうかっていうと、このアッパーとソールを接着剤で留めてるから、そこがちょっとこう曲がるときに無理な力がかかると剥がれてきちゃうよって仕組みなんですけど、このスニーカーはこのアッパーとソールを熱でビタッてくっつけてるっていうような作り方になっています。なのでそう接着剤で無理やりくっつけてるっていうわけではないので、こうソールが曲がった時でもその周りのゴムがこのソールの曲がりに一緒にくっついていってくれるっていうようなことになるので、ガシガシ履いててもここの足が曲がるソールの部分が剥がれてこないっていうのが、まあ、一つ特徴かなと思います。であとは他のスニーカー、こういう似たスニーカーって全部が、まあ、合成ゴムなので結構ソール削れちゃうの早いんですね。ですがこのスニーカー裏がこういう生ゴムって言われるようなゴムなので、意外と削れるのもそういう全部合成ゴムのスニーカーと比べると削れるのも結構遅いです。なので、まあ、比較的ガシガシ履いていただけるかなっていうのと、あと今この合成ゴムって話をしたんですけど、これ結構滑りづらいような仕様になっているので雨の日なんかでも履いていただけるかなと思います。そしておすすめしたいポイント3つ目は、まあ、このシンプルなデザインですね。いろんな方さまざまなスタイリングされるかなと思うんですけど、足元ってそのスタイリングを、まあ、ちょっと締めてあげたりとか、ちょっと軽さを出してあげたりとかで意外と大事な場所ではあるんですけれども、このネイビーカラーに白いソールっていうのが個人的にはすごくいい塩梅かなと思っております。例えば革靴とか真っ黒だとなんかスタイリング重たくなっちゃうし、かといって真っ白とかのスニーカーだとちょっと軽すぎるしっていう時に、このネイビーカラーにホワイトのソールっていうのが、まあ、すごく爽やかで程よく軽さも出してくれてすごくちょうどいいと感じてます。ではこの使った足元のスタイリングをご紹介する前に、ちょっと最後に大本が今やっているカスタムをご紹介します。それがこちらですね。ちょっと今僕が結構履いてるものなので若干汚いところはあるんですけども、まあ、こんな感じでスプラッシュペイントみたいにしています。
これ僕はあの絵の具を落ちないような塗料でちょっと加工したものを使っているんですけども、全然ペンキなんか使っていただいてもいいのかなと思います。ペンキとか使っていただくとちょっとひび割れたりとかして、まあ、そういう意味でも経年変化が見られていいかなと思います。で、僕はオレンジ、紫でちょこっとだけ白を飛ばしてるっていうような形ですね。もうここは完全に皆さんのお好みでやっていただくのがいいんじゃないかなと思います。まあ、もしこのペイントちょっとやってみたいなって方いたら、あの僕のインスタでもいいのでちょっとご相談していただけたら全然あのお話できるかなと思いますので、そういう方はお気軽にご相談してみてください。で、最後に少しお伝え忘れてたんですけども、大体のサイズ感、今ちょっと当店には大きめのサイズがもう全部完売しちゃってるんですけども、大体どのぐらいのサイズ感かっていうと、僕普段スニーカー26から 26.5 を履くんですけれども、それで41を履いているので、大体スニーカー 26.5 履くよって方は41で問題ないかなと思います。で、逆に普段のスニーカーが 25.5 とかそのぐらいのサイズ感の方だったら40で、今ちょっと当店にはないんですけども、足のサイズが 27.5 とか28とかそのぐらいの方だったら42、43っていう風にあの選んでいただければいいかなと思います。ではじゃあ最後、これを使ったちょっと足元のスタイリングっていうのもいくつかご紹介していけたらなと思います。はい、ということで一つ目のスタイリングはチノパンに合わせてみました。今回このチノパンはロールアップをして白い靴下を見せることで軽さをより出しているようなスタイリングになります。ちょっと寒い時期なんかはこの上にダッフルコートなんか合わせてても可愛いんじゃないかなと思います。はい、そして2つ目のスタイリングはカーゴパンツをロールアップして合わせているというような合わせ方になります。で、今回この合わせたカーゴパンツは少し丈が長いのでロールアップしてクッションさせて重たさを出しています。こんな感じで重たいスタイリング、軽いスタイリング、どちらでも使っていただけるかなと思います。はい、そして3つ目は僕自身がペイントカスタムした靴になります。今回黒いパンツに合わせてモードっぽく合わせているんですけども、そのモードっぽさの中に少し軽さを出してあげるというようなイメージで使っていただけます。はい、ということでいかがでしたでしょうか。まあ、こんな形でコスパがいいのに結構いろんなパンツとも合ってくれるし、軽さを出してあげるのなんかも一足で結構十分やってくれるのかなと思います。で、しかも今だったらまだそんなに値段も上がっていないので割とお買い求めやすく買えて、で、しかも何年も連続でガシガシ履いていただけるってことで、あのすごくコスパのいいシューズかなと思います。では、この動画が面白かったらチャンネル登録や高評価よろしくお願いいたします。で、あとは当店のインスタグラムとスタッフ大本のインスタグラムもチェックしていただけると嬉しいなと思います。ではまた次回の動画でお会いいたしましょう。じゃあ。